よいしょ。ということは、15票ぐらいの票が逃げたわけでして、それはやはりその権力闘争チームがですね、猛烈な勢いで引き離したという実態があったと思いますね。水面下で何が起きていたんでしょうか。具体的にはですね、やはりその河野さん、その脱原発の問題とか、いろんなどうしたしましたけども、それに対してその業界団体がですね、心配だったら、河野さんに投票すると支持団体が応援できないぞと言ってるというような形で、その揺さぶりをかけたわけですね。この小石川玲子、人気者、一見人気者でですね、若い議員たちが集まったんです。私はちょっとメディアもですね、ややその下駄を履かせすぎたかなという。よくはよくできました。期待を交えて思うんですけども、もっちゃん。そういうふわっとした支持議員がよくできました。